どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、ヒルトンホテルポイント購入最大 100% ボーナスポイントキャンペーンがですね、来ておりますので、本日はね、こちらの解説と、先日ね、スパークバイヒルトンっていう、今年の頭ぐらいにね、まあ、紹介させていただいたと思うんですけども、ヒルトンのね、新しいブランドのね、ホテルが新規開業ね、いたしましたので、本日はね、こちらの話やっていきたいなと思います。ということで、まずですね、ヒルトンホテルポイント購入最大 100% ボーナスポイントキャンペーンということで、まあ、こちらね、公式サイトになっているわけなんですけども、ちょっと英語になっておりますんでね、私の方でね、要約させていただきます。ヒルトンホテルポイント購入最大 100% ボーナスということで、今回ね、期間が10月の5日14時から11月の24日13時59分までっていう風になります。で、こちらはですね、日本時間、私の方でね、日本時間に直させていただいておりますので、まあ、この期間までにね、購入していただければ、購入していただいたね 100% ボーナスが、ポイントねもらえるっていった形になります。で、特典ですね、先ほどから言っている通り、ポイント購入すると 100% のボーナスということで、そのボーナス条件なんですけども、5000ポイント以上ね購入していただかないとこの 100% ボーナスがつかないっていう風になりますんで、まあ、基本的には5000ポイント以上ね、購入するようにしてください。一応ね、1000ポイントから購入することができるんですけども、1000ポイントはね購入してもですね、100% ボーナスね、もらえないっていう風になりますんで、この点は押さえておいてください。で、上限がですね、1年間に16万ポイントまでということで、ヒルトンホテルね、8万だったり16万だったりするんですけども、今回ね、私もね、ログインさせて確認させていただきましたけども、16万ポイントまで表示されるっていう風になりますんで、今回のキャンペーンはね、16万ポイントまで購入することができて、100% ボーナス入れると32万ポイントまでね、獲得することができるっていった形になります。で、購入後のポイント付与なんですけども、48時間以内っていう風になります。で、ヒルトンホテルのポイントの購入なんですけども、アカウントをね、作成してすぐの場合はですね、購入できなかったりいたしますので、基本的にはね、アカウント作ってからね、1ヶ月以上ね、経過しないと、多分ね、購入することできないと思いますんで、この点はね、覚えておいてください。で、こちらがですね、今回ね、100% ボーナスポイントキャンペーンの1ポイントの単価になっているわけなんですけども、まずですね、16万ポイントまで購入することができるっていう風になっておりまして、1000ポイント10ドルからね、購入することができます。で、先ほど言いました通り、このね、こちら1になってますね。これ100ですね。すいません。はい、失礼いたしました。今回ね、16万ポイントまで購入することができて、5000ポイントを直購入していただくと、100% のね、ボーナスが作っていた形になります。ですので、まあ、5000ポイント購入していただければ、50ドルで 100% ボーナスがついて、そのままね、2倍がね、獲得することができます。で、価格はですね、こちらはね、日本円になっているわけなんですけども、7437円。で、基本的にね、このヒルトンのポイント購入っていうのは、外貨決済になりますんで、だいたい 2% ヒルトンアメックスでね、購入される方、ほとんどだと思うんですけども、まあそういった場合はですね、2% のね、外貨決済手数料かかるっていう風になりますんで、まあそうなってくると、7585.7円っていった形になります。ですので、1ポイントの購入単価はですね、0.759円ということで、このね、ヒルトンホテルポイントの購入に関して、0.8円ぐらいまでなるっていうのはですね、かなりね、高いですよね。やはりね、これですよね。今ね、先ほど調べたので、1ドルね、148.74円ということで、ドル円でね、計算させていただきました。さっきね、検索させていただいて、この価格になっておりましたんで、かなり高いですよね。ですので、ポイント購入する方は、まあ、基本的にですね、1ポイントね、これ以上で、まあ、利用できれば、まあ、お得になるっていった形になります。まあ、逆にね、これを下回ってしまうとね、お得にならないっていう風になりますんでね、100% ボーナスがついて、このね、1ポイントの単価ってのはかなり異常ですよね。やはりね、この円安がね、非常に進んでおりますので、ちょっとね、残念ではありますけどもね、こういった形になります。で、6万ポイントのところね、この赤線引かせていただきましたけども、まあ、これは何なのかというとですね、ヒルトンホテルポイントっていうのはスタンダードルーム特典っていうね、客室が空いている場合、上限がですね11万ポイント、設定されているっていう風になるんですよね。ですので日本国内でいうと最上級ブランドは6京都 LXR ホテルになるわけなんですけども、このホテルもですね11万ポイントね、スタンダードルーム特典の客室が空いていればですね11万ポイントでね宿泊することができます。まあ、このスタンダードルーム特典がね空いてなくなるとですね、一気にバーンってポイント上がったりする
んですけれども、まあ、基本的にね、どのホテルであってもスタンダードルーム特典の客室さえ空いていれば、まあ、このポイント数購入していただければ宿泊することができるっていった形になるんですよね。ですので、まあ、6強とね、まあ、宿泊しようと思った場合ですね、6万ポイント購入していて、12万ポイントゲットしていただいて、それが9万1028円で、まあ、宿泊することができるっていった形になるんですよね。まあ、今ね、6強とちょっと値段下がってきたんですけども、まあ、これからのシーズンですね、紅葉シーズンになりますんで、多分ね、9万1000全然上回ってくるかななんていうふうに思いますので、これく、あの、時期を見ればですね、お得にね、利用することもできるっていった形になります。まあ、こういった感じでですね、今回のね、ヒルトンホテルポイントの購入キャンペーンなんですけども、本当にね、0.759 円ということで、高くなってきているっていう風になりますんで、まあ、購入するのがね、お勧めできる方っていうのはね、かなり限られる、まあ、海外がね、メインで利用される方っていう風になりますかね。またね、こちら、ヒルトンのね、公式サイトなんですけども、このね、シルバー会員以上、まあ、ヒルトンアメックス持ってればね、皆さんゴールド会員以上は持っておりますんで、まあ、利用できる方が多いと思うんですけども、このね、特典滞在で5泊目無料特典ですね。これはポイントで宿泊した場合にですね、5泊目が無料になる、特典っていうのがあるんですよね。ですので、5泊ね、連続でポイント予約を入れていただくとですね、5泊目の必要ポイントは0ポイントでね、宿泊することができるっていう風になりますんで、まあ、今回のね、ポイント購入のキャンペーンで、まあ、利用ね、お勧めできる方っていうのは、まあ、この特典をね、利用する方が、まあ、一番お勧めっていった形になります。で、これがね、まあ、どういった感じで使えるかっていう話なんですけども、これがですね、私の大好きなね、ヒルトンハワイアンビレッジなんですけども、ここね、5泊ね、11月で検索させていただいたんですけども、5連泊でね、2443.98 ドル、かかるっていう風になるんですよね、5泊で。これ363,517円なんですよね。で、これにまあ外貨決済手数料が入りますんで、だいたい37万円ぐらい、まあ現金決済だとね、まあかかるっていった形になります。なんですけども、まあこれをね、ポイントで購入するとね、まあどうなるかというと、7万ポイント、ここね、1泊7万ポイント、スタンダードルーム特典のね、してあればこの必要ポイントでね宿泊することができますので、まあ、それでね4泊していただくと28万ポイントで、先ほどね 100% ボーナスのキャンペーンで28万ポイントね、まあ、14万ポイント購入して28万ポイントねゲットしていただければ21万2400円でね購入することができるっていった形になるんですよね。まあこういった感じでね利用していただくとですね16万円ぐらいね、まあ、お得になるっていう風になりますんで、まあ、こういった使い方ですよね。ポイントね、5連泊していただくと4連泊分のねポイントで利用することができるっていう風になりますんで、まあ、こういった使い方がね予定ある方はですね、ぜひね検討してみていただければなと思います。まあ、もちろんね現金比較していただいてポイント購入した方がね安いのであればですね、まあ、購入していただくのはねいいのではないのかなと思います。それでは次にですね、ヒルトンホテルね、ポイント購入される方はですね、トップキャッシュバックね、経由していただいて購入していただくとですね、こちらね、今 2.5% ぐらいね、還元が取れると思うんですよね。で、ヒルトンでね、検索していただいて、ちょっと前まではですね、こちらね、ポイント .com っていうね、このポイント購入するサイト自体がですね、このトップキャッシュバックでね、広告が出てたんですけども、ポイント .com がですね、なくなってしまったんですよね。だからもう、出てこないんですよね。ですのでヒルトンで検索していただいて、下の方に行っていただくとね、ヒルトンオーナーズリワーズっていうのがあると思いますので、こちらですね、こちらで購入していただくと、オンラインパーシェイスということで 2.52% ね還元が取れるっていう風になりますんで、まあこれね、クリックしていただくとですね、ヒルトンホテルねポイント購入画面に移行いたしますので、本当にやることっていうのは会員登録とこちらからね購入していただく、これをヒルトンのホームページなんですけども、まあこれで購入していただければですね、この 2.5% のね還元取れるっていう風に、2.52% のね還元取れるっていう風になりますんで、こちらねもし購入される方はぜひね忘れずに購入ねしていただければなと思います。このトップキャッシュバックね、ポイント貯めてどうすんだっていうね、話をさせていただいたと思うんですけども、こちらね、先日エスタのね、アプリの動画で言ったと思うんですけども、このトップキャッシュバックっていうのはですね、
ペイパルにね、引き出すことができるっていう風になりますんで、まあ、ペイパルで引き出していただければですね、アメリカ入国のね、必要なエスタとかにも払うことができますし、またね、Q10 っていうね、日本でもあのサービスされているね、オンラインショッピングサイトね、あそこもペイパル使えたりいたしますんで、まあ、基本的にね、貯めといてね、損はないのではないのかな、なんていう風に思いますんで、ぜひね、こちらも覚えておいていただきたいな、なんていう風に思います。それでは次にですね、ヒルトンホテルがですね、ちょっとこれね、日本語訳にね、変えちゃいますけども、ヒルトンはですね、プレミアムエコノミーカテゴリーに転嫁し、ファーストスパークバイヒルトンホテルを歓迎いたしますということで、こちらね、アメリカコネチカット州にですね、新しいね、プレミアムエコノミーのカテゴリーのスパークバイヒルトンをですね、オープンしたっていう風になるんですよね。こちらね、1月にね、発表があったみたいなんですけども、わずか8ヶ月後にデビューしましたということで、こちらね、とうとうスパークバイヒルトンがですね、新規開業したっていう風になるんですよね。で、プレミアムエコノミーホテルということで、まあ、客室はね、まあ、こういった形になっておりまして、まあ、非常にね、シンプルな作り、またね、24時間ね、売店もあったり、毎日ね、コーヒー、ジュース、スプレッド付きのシグネチャーベーグルバーを備えた、シンプルな朝食を提供してくれるっていう風になりますんで、まあ、ヒルトンホテルね、今アメリカ国内ね、あのステータスでね、朝食食べれなかったりいたしますけども、ホテルクレジットに切り替わってね、このスパークバイヒルトンっていうのは、あの宿泊する方全員ですね、朝食をね、あの提供するカテゴリーっていう風になりますんで、まあこの前使ったハンプトンインとかね、ニューヨークで使いましたけども、まああそことね、同じような感じで、まあ全員の方にですね、朝食がね、無料で提供されているっていう風になりますんで、まあアメリカ国内でもですね、このね、スパークバイヒルトン、宿泊する方は、まあ全員ね、朝食いただくことができるっていう風になりますんで、まあこちらはですね、とうとうね、新規開業したっていった形になるんですよね。で、またね、セレモニーとかも行われたようで、あとね、YouTube とかもね、ありますので、もしね、気になる方はぜひね、こちらのページもね、概要欄に載せておきますんで、チェックね、してみていただければな、なんていうふうに思います。まあ、このね、コネチカット州のところはですね、正直ね、結構、田舎って言ったらいいのかな。ちょっとね、郊外の方にあるみたいなので、本当にね、自然に溢れる感じでね、ですけども、このスパークバイヒルトンね、とうとうね、新規開業したっていう風になりますんでね、どこかニューヨーク等々にね、できればぜひね、宿泊して、見たいところですよね。で、このね、新しくできたスパークバイヒルトン、まあ、コネチカット州にできたわけなんですけども、まあ、場所はどこなのかっていう話なんですけど、ここですね。はい、ここ。スパークバイヒルトン。ちょっと読み方がわかんないですけども、こちらですね。はい。で、場所はね、ここになってまして、まあ、一泊ね、見ていただけばわかる通りね、非常に安いんですよね。142ドルで一泊ね、できるっていう風になりますんで、まあ、税金入れてもね、200ドルもかからないよね、まあ、ホテルっていう風になっておりますんで、客室はね、こんな感じになっております。まあ、スイートとかそういうものはないんですね。はい。まあ、こういった形になっておりますんで、まあ、新しいホテルっていうのはね、まあ、なんだかんだね、非常にいいですよね。はい。ちょっとね、次回どっかね、できれば、まあ私もね、宿泊してみたいな、なんていうふうに思っているわけなんですけども、まあ今回ね、スパークバイヒルトン等々ね、開業したっていうふうになりますんで、まあ今後ね、もし、海外、今のところね、日本に、やってくるみたいな話はないので、まあもしね、今後海外行く際にですね、ヒルトンホテル系ね、宿泊する際があったら、まあちょっとスパークバイヒルトンね、探してみるのも、まあいいのではないのかな、なんていうふうに思います。これからね、続々とできると思いますんでね、ぜひこちらも、チェックしていただければな、と思います。ということで今回ですね、ヒルトンホテルポイント購入 100% ボーナスポイントキャンペーンと、スパークバイヒルトンね、とうとう新規開業いたしましたということで、解説ね、させていただいたわけなんですけども、いやね、新しいホテルっていうのはね、非常に楽しみですね。ちょっとね、ニューヨークとかハワイとかにね、できてほしいですよね。はい。ヒルトンはね、この前店舗バイヒルトンっていう新しいね、ホテルブランドを開業して、またね、今回ね、スパークバイヒルトン開業したっていう風になりますんでね、ほっと泊まってみたいですよね。はい。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッター、インスタグラム、LINE 公式アカウントやっておりますんで、ぜひね、チェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。